なるほどですね。ね、はい。明けましておめでとうございます。はい。今年は、響き合う年にしていきたいですね。やっぱり、なんかこう、皆さんと。いいこと言ってる。うん。やっぱ僕らの、もう音楽はやっぱり響くものじゃないですか。うん、そうですよね。それがそのね、うん、うん。街中に響くといいんじゃないかなって。街中そうか。ちょっと待って、ちょっと待って。街中いや、あの。そしたら響き合うっていうのはどういうこと街中に響き合うってこと？いや、だからやっぱあの。詩ですか？いや、そういうことではなく、あの、例えば、ツタヤの前のビジョンから、音が出ました。うんうん、出た、はい、出た、想像する。で、うん、駅の壁にぶつかって、うんはいはい、違うところまで響きましたと。はい、はい、はい。こういうことです。もう少し、ちょっと。僕が言いたいのはそういうことですね。街中に響くっていうのはそういうことですね。はい、はい、はい、はい。なんか、それか、まあ、あの、うんうん、なんか、いろんなところで響けばいいかなって。うん、心に。心にね。心に、うん、え？ああ。心心っていうのは、あの、僕が思ってることです。いいよ。いいよ。ヒデちゃんの心に響いてほしいってこと？そう、それが、こう、なんていうのかな、こう、こんにゃくみたいな感じを想像してもらえるんで、あれがこう、プルプルプルって、あの、音波を当てることによって。この説明いらねえ。揺れる。こんにゃく要は、こんにゃくみたいな位置。まあ、心をこんにゃくには、例えさせていただいたんですけども、やっぱ人間の何パーセントが水でできてるわけですから、そうでしょ。蘇生としたら、まあ、こんにゃくに近い。そうだよね。のかなって。そう、こんにゃくの黒い点ってひじきって知ってた。知らなかった。え？マジで？そう。でもじゃあ、ヒデちゃん何が言いたかったんだよ。だからひじきにも、栄養があるよって、あるよってこと伝えたかった。あ、甘さに住むんじゃないよってね。そう。好き嫌いするんじゃないってこと。そういうことだね。そう、まあ、そういう意味を込めて、やっぱ響き合う一年にしていきたいな。ひじき合うってことそうですね。そう言ってたんだよね、最初からね。そうか。そうか。うん。お前らがほら、響くなんていうか、俺、勘違いしちゃったじゃん。そうだよ。そうだ。今年は、鳥年だけにきっと、バンプオブチキンにとって、まあ鳥年、まあやっぱ鳥ですからね。ええ。はい。こう、卵を産むわけですよ。うん、ほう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 。で、というと。だからもう、なんでしょう、あの、卵のような。のような。こう、肌ですか、あの、うん、落とすと割れてしまうような。危うさ、はい。危うさを抱えたチャンスがあるかもわからない。でもこれ自分が産むんでしょ？はい。鳥年ですから。その自分が産んだ卵に対して、わからないっていう感じで。そういうことですね。だからちょっと気をつけなきゃいけないっていうことですよ。でも自分で産むんでしょ？産み出したチャンスをミスミス割ってしまう可能性がある。良くなってきて良くなってきて。うまいこと言ってる。ただ、うん、うまく使えば、卵料理にもなるわけです。割れても。あ、それはさ、孵化して鳥になるとかじゃねえんだよ。いろいろな使い方があるわけです。飛翔とか言ってた。ただやっぱりね、藤原さんの言う通り、孵化して大きくすることによって、またその鳥が卵を産む。こう、時を超えた。うるせえ。だんだん気持ち悪かった。うるせえ、うるせえ。そのさ、その時俺たちどうなってんの？おじいちゃん、おばあちゃん。わかんねえ。まあ、孫だからね。今日は孫だから。孫だからね。そうだね。はい。はい。そういうね、卵型なチャンスですね。ああ。あるかもしれないと思う、マスヒデオと。はい。今年は鳥年だけにきっと万歩。